巨人の場合はすごくボールが重たくなるんですよね、回転が。よく言われるのが、中国人はテニスボールぐらいの重さの球を打つって言われるんですね。どう小僧ぐらいの重さやろな。僕らがね、球の強さになったら小僧ぐらい重たくなるんです。次、テンションの球で、テンションの球打ってみたいですね。どうカーぐらい。そうなんです、テンションで言ったらカーぐらい軽くなってしまうんですね、ボールが。外です。カーです。小僧ないんですよ。あ、小僧です。カーです。